はいどうも皆さんこんにちは、ピヨチキチャンネルウェブ主のフィヨタです。さあ今回も東方一掃6やっていきたいと思います。まず初手すいませんでした。いろいろね、まずは日曜日に上げるはずだった動画がなぜか上がっていなくて、それに気づいたのが木曜日だったということで、結局木曜日に上げてしまったこと、そしてなんですけれども、このパート初手から録画ミスから始まります。そんな感じです。本来ならばね、まあ普通にバックアップでデータを巻き戻したいところなんですが、バックアップが現在、まだ始めたばっかでできてなくて、一応今はできてるんですけれども、バックアップができていないので、そのところからどこのステージだけやったかだけを軽く紹介していきたいと思います。まずこちらの妖怪の参道、山荘、深荘、そしてエクストラ、そしてこちらですね、食譜でいいのかな、の魔法の山荘、深荘、そしてこちらですね、魔術師の塔の山荘から、こちらのモリアの森のエクストラをやっていきました。なのでまあ今回はまあレベルが低い、レベル8とかのステージはまあもういいとして、レベル10を超えているステージ、こちらの妖怪の魔術師の塔と、あとこれかな、モリアの森のエクストラを、もう一回やっていこうかなという感じで、そしてまあついでにまあこの未踏の渓谷とかもねクリアしていきたいなっていう感じです。で、レベルをねちょこちょこ上げておきました。まあそうですね、強いこの3回攻撃を持ったキャラクター、そして、マリサちゃんみたいな火力というかまあ範囲がかなり大きいキャラクター、そしてまあこっちもそうですね、移動距離と射程範囲が大きいキャラクターと、まあとりあえず射程範囲が大きいキャラクター、あとは、間違えてね、静葉さんの代わりに間違えて育てられたみのりこちゃんみたいな感じのものがいます。はい、ということで早速やっていきましょう。まずはモリアの森エクストラからいきましょう。こちらなんですけれども、もうね余裕です。敵の数が3体ですし、まあ正直ここは苦労することないよねっていうような、敵の数が少ないイコールね、もう上下にいるこのあやちゃんのね敵じゃないんですよ本当に。一撃でねほふれますしね、でしょう。この3回攻撃ねほんと強いですよね。僕本当にねなんか優先して育てるキャラクターだと思います。これはまあ広域制圧もそうですが、確実に決められますからね、それが本当に強い。そして次はまあどうしましょうかね。とりあえずまあここの15のステージ行きましょう。魔術師の塔、浅い場所ですらこれですからね、すごいですよね。敵の数が一気に増えてます。まあ基本的にはこの非妖精がメインとして出てくるところなんですが、レプラコーンとサワー、サワーがヒーラーかな、まあ全味方の HP 回復、そしてまあ HP がね874と高いんですよ。で、レプラコーンこちらが、味方のねダメージを上げるというキャラでございます。でもまあレベルも上がっているこちらのキャラクターなので、そこまで苦労なく倒せるんじゃないでしょうか。どうでしょうね。あえてね状況を同じにするためにレベルを上げられる状況ではありますが、レベルをね上げてないんですよね。ですが、まあ、マリサちゃんでここを投げ払うまでの流れは前回と一緒。まあマリサちゃん強いですよねここで。属性的にちょっと苦手なアヤちゃんですが、一発は耐えられますね。でまあ落とすことは多分できませんが、今回はこれでやって、あとは非妖精をザクザクとねカットしていきましょう。オッケー。じゃああとはここの非妖精、ぶっちゃけヒーラーもとしている、サワーは別にそこまで脅威ではないとね僕は判断いたしますし、さあここでいい感じに火力を取っていこう。いいね。まあ移動できるキャラクターはどんどんねやっていきましょう。よし、いい感じにできますね。やっぱ静葉さん強っ。さあということでターンエンド、育ててるキャラクター以外は基本的に即ターンエンドで大丈夫でしょう。さあここはやられる、属性的にもね苦手ですしね。さあここ来ましたよ。
マリサちゃん、うん、さすがにここはどうしましょうかね。上のサワーめがけてマスタースパークで、この場合はここでしょうね。いい感じに2人を巻き込んで、ここはもう攻撃さえすれば終わります。よし、まあ余裕ですね。やっぱレベルを上げて物理で殴るのが強い。疾風のかんざし、鎖鎌、タージェ、バトルワークス、オークスタッフ、マンゴー賞をゲットいたしました。よし、じゃあということで、まあ他のステージ、まあここの深いところはさすがにいけないよね。なんかすごいの見る。防御虫攻撃、あーこれは多分無理ですね。さすがにもっとレベル上げないとできなさそうですね。じゃあまあここはまたレベルを上げて後日行くとして、でエクストラのこちら行きましょう。未踏の渓谷、さあ行きましょうか。射程減少攻撃、防御がゼロなんですね、珍しい。さーてと、どういう感じになりますかね。マリサちゃんが回り込めますね。ここ上に回り込んで下にチドーンと、オッケー。ここまで来れたらもうあとは落とすだけですよ。よいしょと、でこれで上をやって終わりと。ちなみになんですけれども、話自体はちょっとし忘れましたが、どこのステージだったかな、ここだったかな、この魔法のところのステージを、真相までクリアした時にこちらのねエリアさんの展開が解放されましたっていうことだけですね。なんでエリア2が解放されてないのに3が解放されるんだみたいな話をねしてたんですけれどもね。まああとはどうしましょうかね。順々にクリアしていきたい気持ちもありますが、ここのエキストラもクリアしておきましょうか。おーおー、お中お中名前でガラナ、あーさっきのサワーのタイプですねこれは。でポイズンスモック、まあそうですね、そこまで苦労することはなさそうですね。レベル8ですし、結構敵がまとまってくれてるのでむしろ攻撃がしやすい。マリサちゃんでまずはここ一直線おお耐える、お中すごいな。おっと待って待って待って、ターンエンドしちゃダメだよ。どうしましょうか。ここいい感じに、おおすごいなこれ気持ちいいね今の。さあまずは、そうですね、おポイズンスモックが攻撃減少を持ってるなら先に倒すべきですね。よいしょ、オッケー。であやさんもまあ1回じゃ届かないですが、ざっくりとポイズンスモックだけを綺麗に落としますと、オッケー、ナイスです。さすがに射程的には届かないですね。旗手ちゃんはあギリ届きますねこれ。おおナイスダメージ、ここは届きますね。よし、倒せてない、倒せてない。そうですね、射程的には届かないのか。まあじゃあ一旦ターン終わるしかなさそうですね攻撃が低い。じゃあ目の前からざっくりと、 OK です、勝利と。リネンキュラッサとブロンズソードをゲット、初クリア報酬で非風石を15個。だいたい EX のステージは初クリア報酬で非風石15個手に入りますね。さあどうしましょうか。ここの難易度が高すぎるせいでね、さすがにこれは挑めないとして、例えばユニットなんですけどレベル30でこれマックスなんですけど、これ以上レベルを上げようとするとこんな感じでねランクアップが出てくるんですよ。で、ランクってどういうことって思って他のキャラクターを見たんですけれども、よく見るとねちゃんとマリサちゃんが星4で、ハタテちゃんが星5みたいな感じで、星が1つ上がるごとにこのレベルの上限が10上がってるんですよね。まあそんな感じのことが後々判明したって感じですね。じゃあ上げていきましょう。おーこんな感じで星が追加されるんですね。
で、ああなるほど、こんな感じでレベルが追加されて、どこまで星上げられるんですかね。さすがにこれでレベルマックスまではいけないので、一応この霊視の使い道、奇跡の霊視の使い道はこういう感じでユニットレベル上限を上げるのに使えるというわけですね。じゃあここの3層だけ行って今回終わりましょうか。さすがに真相はいけなさそうですね。まあ時間的なもんもありますし、ちょっとね早めに切っておいて、この録画ミスしたのでね、ちょっと早めに切って安堵を得たいっていう感じ。まあまずは後ろの敵から攻撃を加えていきましょう。よいしょ、いいですね。まあこれぐらいのレベル帯だったらそこまで苦労することなくできますね。初戦はねこのレベルですから属性的に苦手なはずのね、こちらの火属性のあやちゃんですら火属性のね苦手属性にこう太刀打ちできてますからね、相当ですよ。さあとこれで終わりです。よし、まあちょっと録画ミスはしてしまいましたが、むしろ最初の方だったおかげで、まあどうせやってることは一緒だよねっていうことになってるんで、よかったよかった。で、まあちゃんとね皆さんもゲームをやっている最中には定期的にバックアップを取るようにいたしましょうというね、教訓を僕もね、ちゃんと覚えておきたいと思います。それではここまでのご視聴ありがとうございました。じゃあね。